2章第1話巨大な怪物。あずさが裏切り者。それであの子を守ってほしい。ミカの狙いがわからない。なんだ。ああごめん、ちょっと単刀直入すぎたかな。なぎちゃんの悪い癖が映っちゃったのかも。戸惑ってる先生のためにもう少し最初の方から説明してみようかな。お願いします。私はなぎちゃんやせいやちゃんみたいにあんまり頭いいわけじゃないんだけど、ちゃんと伝えるように頑張ってみるね。うん、お願い。まずこのトリニティ総合学園について、なぎちゃんがこの前言ってた通り、その一番の特徴はたくさんの分派が集まってきた学校。あれ、その話あったっけ。あった気もしなくもないよ。パテル・フィリウス・サンクトゥス、なんかそうだね、言ってたな、言ってた。この3つの分派がトリニティの中心になったっていうのは前も話した通り。でも正確には他にも、今の救護騎士団の前身にあたる派閥とか、シスターフットとかも含めた大小様々な派閥がいくつもある。あ、その辺って全部トリニティか。そっか、なるほど。もともとそういうたくさんの派閥がまるで今のトリニティとゲヘナみたいな形で互いに互いを敵視してて、毎日毎日紛争ばっかりにしたいがあったんだって。へえ。でもそれをわざわざ一つの学園にしたんだ。そこでもうこれ以上戦い続けるんじゃなくて仲良くしようという約束をすることになった。私たちはもう戦わなくていい、一つの学園になろう。そんな話をしたのがいわゆる第1回公開期。お、歴史にあるのね、ちゃんと。そうだよね。それでこの会議を経て生まれたのが今の私がいるトリニティ総合学園。今でも分派だった頃の余波がないと言えば嘘だけど、時代の流れってところかな。今ではもうそんなの全然気にしてないっていう声の方が多いはず。でもその会議は円満に話し合いが終わったわけじゃなくて、その時最後まで反対していた学園があったの。それがアリウスか。それがアリウス。はいはいはい。ああ。もともとは私たちとあんまり変わらなかったはずの一つの分派。経典に関するちょっとした解釈の違いがあったくらいで、結構いろんなところが似てたんだって。ちゃんとチャペルの授業もあったし、見た目ほとんど一緒で、それでいてゲヘナのことを心底嫌っていた。でもそのアリウスは連合を作ることに猛烈に反対して、最終的には争いにつながっちゃったの。連合になって強大な力を持つようになったトリニティ総合学園は、その大きな力でアリウスを徹底的に弾圧し始めた。もう武力で完全に制圧してるんだ。あまりにも大きな力を持ちすぎるとその強さを確認したがる、なんていうのよくあるお話で、つまるところアリウスは悲しいことにちょうどいいターゲットになっただけって言えるのかもしれない。つまりトリニティがみんな集まって一つの大きな塊になったところで、まあ炙り出されてるこのアリウスに対して、まあそれじゃあみんな一緒になって戦おうみたいな、叩き潰そうっていう感じ。そうしてアリウスは潰された。トリニティの自軸から追放されて、今は詳細わからないけど規模都市のどこかに隠れてるみたい。相当激しい戦いだったんだろうね。その後全然見つからないような場所に隠れたみたいで、多分連邦生徒会ですら未だにその自治区はどこにあるのか分かってなくて、連邦生徒会ですら大半の生徒たちにとってはそんな学園あったっけって感じだと思う。ほとんどはきっとそんな争いがあったことすら知らない。そして表舞台には姿を現さなくなって、今となってはその影すら薄くなってしまった存在、それがアリウス分校だよ。あ、ここでアリウス分校って言ってるあたりがまた怖いね。あずさがそのアリウス分校の出身、歴史上はどうなってるんだろう。これアリウスが敵になったりするのかな、歴史上。それでなぎちゃんが推進してるエデン条約、あれはさっき話してた第1回公会議の再現なの。はい、エデン条約、大きな2つの学園がこれから仲良くしようねって約束。じゃあまた争い起きるかもしれないってこと？なんだかいい話に聞こえるよね。でも本当のところはどうだろう。だってその核心はゲヘナとトリニティの武力を合わせたエデン条約機構、通称 ETO と呼ばれる全く新しい武力集団を作ること。はあ。そう、エデン条約というのは言ってみればある種の武力同盟。
とんでもなくでっかい武力同盟ができるって言ってた。トリニティとゲヘラの戦力を合わせた一つの大きな武力集団の誕生が目的。ある意味じゃあ鬼没図全体のもう半分ぐらいは制圧できるってことになっちゃうの？そうなると。それぐらいでかいよね、多分規模として。そんな圧倒的な力を持つ集団が誕生するの。連邦生徒会が行方不明っていう、連邦生徒会長は行方不明っていう、こんな混迷の時期に。乗っ取るつもりじゃんめ、これ。その大きな力を使って、なぎちゃん果たして何をしようとしてるのかな。会長が不在の連邦生徒会を襲撃して、自分が連邦生徒会長にでもなるとか、それともミレニアムっていう新しい目を積んでおくとか。あ、ミレニアムもでかいよね。もちろん細かい目的は知らないけど、でもこれだけはっきり言えるよ。そんなに大きな力を入れたら、きっと自分が気に入らないものを排除する。昔トリニティがアリウスにしたみたいにね。あるいはもしかしたら、え、セイヤちゃん、今セイヤはどこにいるの？今入院中。え、ミカ、どういうことだ？セイヤは何があったの？入院中、それは聞いた。でもどこにいるのか聞いてもいい？ん？え？でも知らないといけない気がする。この話をしたらもう私は戻れない。もしこの先の事実を知った先生が私のことを裏切ったら、私はきっともう終わり。それでも知りたい。裏切るだなんて、どういうことだ。そうだよ、俺はみんなの味方でもあり、ミカの味方でもあって、もしこれで裏切ったってなんていうのかな、それはそれで悪くないと思う。セヤちゃんは入院中なんかじゃない？はっ！殺されたってこと？え？じゃあもう、何者かによって唐突に襲撃された。対外的には入院中ってことになってるけど、そっちの方が真実。私たちティーパーティーを除けばこのことはまだトリニティの誰も知らない。もしかしたらシスターフットには知られてるかもだけど、あそこの情報網は半端じゃないからね。セイヤはシスターフット出身とかだったりするのかな。そこは関係あるのかな。とにかくそれくらい秘匿事項なの。そうだろうね。犯人はまだ分かってない。捜査中っていうか何も分かってないっていうか、もともとセイヤちゃんは秘密の多い子だったっていうこともあってね。うん、まあそういうことなんだ。じゃ襲撃される前に俺はセイヤに会ってるのか。結構昔の話なのか、それ。じゃあ。とは言っても、目星がついてるわ、ついてないわけではない。今の段階でただの推測を口にするのもね。おう。おあ、すいません。ちょっとアラームが鳴ってしまったんで、一回切りました。それで話は戻るんだけど、あ、ちょうどいい話戻りましたね。そうだ、白澤ずさ、あの子をこの学園に転校させたのは私なの。ミカが？うん、ナギちゃんには内緒でね、生徒名簿とかそういう書類を全部捏造してあの子を入学させた。どうしてって思うよね。アリウス文庫は今はまだ私たちのことを憎んでいる。私たちはこうして豊かな環境を謳歌しているのに、彼女たちは劣悪な環境の中で学ぶということが何なのかもわからないままでいる。私たちから差し伸べた手も、連邦生徒会からの助けも拒絶し続けてるの。過去の憎しみのせいで。私はアリウス文庫と和解がしたかった。でもその憎しみは簡単には拭えないほど大きくて、これまでの間に積み上がった誤解と疑念もあまりにも多い。私の手には負えないくらいに。けど、なぎちゃんもせやちゃんも私の意見には反対だった。政治的な理由でね。でもそれもわからないわけじゃない。私たちはティーパーティーだから。
私は不器用だからそういう政治とかはちょっと得意じゃないんだけど、でもまた今から仲良くするのってそんなに難しいのかな。前みたいにお茶会でもしながらお互いの誤解を解くことはできないのかな。私はあの子を知らずあずさという存在に和解の象徴になってほしかったな。あの子についてはそれほど詳しいわけではないんだけど、アリウスでもかなり優秀な生徒だったみたいだし、その可能性に賭けたかった。なぎちゃんを説得してちゃんと正式に進めるっていう手段もあったかもしれないけど、そこについてはちょっと疑っちゃったっていうか、なぎちゃんはそういうのを聞いてくれないだろうなって思って、もしエデン条約が締結されたら、その時はもう今度こそ本当にアリウスとの和解は不可能なものになっちゃう。だからどうにかその前に実現させたかった。エデン条約締結されたらそれこそまた二の舞というか、今度こそ徹底的にアリウスが潰される可能性もあるわけだ。確かにアリウスの生徒はトリニティでもちゃんと暮らしていけて幸せになれるんだってみんなに証明してみせたかった。そのためにアズサ。でもそんな中でナギちゃんがトリニティに裏切り者がいるって言い始めて、ナギちゃんがどうしてそんなことを考え始めたのかはわからない。確かに、どこで気づいた？私がそうやって動いてる時に何かやらかしちゃったのかもしれない。それでナギちゃんは条約を邪魔させまいとして補習授業部を作ったの。最初は補習授業部って何のことかと思ったけど、そういえば先生、なんであの子たちなのかって聞いたことある？あそこにいるのはナギちゃんが疑った子。やっぱり皮膚妙を含めてってことか。花子ちゃんはすごい変わったところあるけど、本当に優秀な生徒。もちろん成績って意味でも、なんなら生徒会長、やっぱりティーパーティーの候補として上がってたくらいだ。なるほど、生徒会ってわけではないんだ。シスターフットもあの子を引き入れようと頑張ってたって聞いたくらい、うまくはいかなかったけど。そういう理由で礼拝堂での授業で、なんだこれ、軽魚な、空気の中一人水着を着て現れた時なんかすごかったね。私たまたまそこにいたんだけど、シスターに追い出されてみんなの表情もすごいことになっててさ。でも、あんなに優秀で将来見込まれてたのに、あの子は急に変わっちゃったの。落第直前の状態になるくらいに。どうしてだろうね。確かにそれで探り入れたくなる気持ちはよくわかる。あの子はすでにトリニティの上層部とかいろんなところと交流があって、結構な数の秘密を知っちゃったってたってこともあって、確かにアリウスのことも知ってそうだったもんね。ナギちゃんにとっては気にせざるを得ないだろうね。確かにな、敵でなくても、でも可能性としては積んでおきたい。味方でないのであれば潰しておきたい。小春ちゃんは、あの子はドロドロした政治とかそんなこととは何の関係もない、純粋でいい子。確かに小春を疑った理由、なんであの子がって話をすると、そういう意味ではあの子は疑われたからじゃないかな。その直接的な原因は本人じゃなくて蓮見ちゃんたちだね。蓮見たち、正義実現会、巨大な武力を持った存在、それも特に蓮見ちゃんみたいにゲハナに対して強い憎しみを持っている存在が自分の統制下にないという不安か、何かが起こるんじゃないかという疑念。なぎちゃんはそこに対して何らかの備えが欲しかったんだと思う。じゃあ、ある意味小春はなぎさから見ても正義実現会に対するスパイ的な二重的な扱いとして見てるんだ。なるほど、正義実現会だったら多分誰でもよかったんじゃないかな。ただとりあえず成績が悪かったからあの子が選ばれた、ちょうどいい存在がいたわけだ。つまりあの子は人質、退学の件については多分蓮見ちゃんも知ってたはずだよ。結構やってるな、渚は。それは蓮見ちゃんがそんなことするはずないっていう顔かな。先生が蓮見ちゃんとどれぐらい仲いいか知らないけど、蓮見？
前こういうことがあったって聞いたよ。おおおお。剣。あ、蓮見先輩落ち着いて。おお、相当憎んでるんだ。私は今ここに宣言します。これから私は、蓮見ちゃんはトリニティの武力集団正義実現会の副委員長だし、ゲイラのことをものすごく憎んでる。エデン条約に全力で反対するだろうっていうのは日を見るより明らかじゃない。あのゲイラとの同盟なんてって。あとはひふみちゃん、ひむちゃんは優しくて可愛くていい子だよね。なぎちゃんもものすあ、なぎちゃんもすごく気に入ってる。でもそれでもなぎちゃんの疑いの目が向いちゃったの。なぎさは逆に誰を信じてるの？多分ミカのことも信じてないでしょ、あれ。どうやらこっそり学園の外に出て怪しいとこに行ってたみたい。あ、トリニティの生徒は出入り禁止になっているブラックマーケットがあちこちにね。あの、それはあの、ただ単にペロロ様が、はい。それにどこかの、あ、犯罪集団と関わりがある。やべえ、覆面水着集団、あ、水着覆面集団どっちだっけ。やべえ、アビドスとの交流がそんなことになっちゃった。先生どうしよう、あれどうする。なぎちゃんだってひふみちゃんのことを気に入っているのに、それでも疑いの目は向けられた。まあそれもなぎちゃんらしいといえばなぎちゃんらしいけど、それでなぎちゃんの中にあったトリニティの中に裏切り者がいるかもしれないという疑いは、いろいろと情報が集められて進められていく中で、あの中の誰がトリニティの裏切り者なのかっていう疑念に変わったんじゃないかな。もういるのかどうかなんて話はしてない。裏切り者はすでになぎちゃんにとっては確定路線の現実問題になってる。それが今の状況。ちょっと長かったけど、これで今私が知ってることは全部話せたかな。じゃあ本当に渚はもう、あの補習授業部4人全員切り捨てても全然構わないっていう気持ちなんだ。裏切り者っていう言葉が何を指すのか、それを多少はっきりさせた上でならちゃんと回答は出せるの。まず渚ちゃんは今きっと自分たちをトリニティを騙そうとする者がいるって思ってる。誰かがスパイなんかじゃないかって。そういう意味で今渚ちゃんが言っている裏切り者は経歴を偽って入り込んでるあの子、シラス・アズ。あの子はさっき話した通り、本当はトリニティが敵対しているアリス出身の子だから。あの子は私のせいで何も知らないまま、こんな複雑で政治的な争いのど真ん中に立つことになっちゃって。でもこんな形であの子を退学なんてことにはさせちゃいけない。だから守ってほしいの。それは今先生にしかできないことだから。ミカ自身なりのけじめのつけ方というか、守り方。それからある意味ではなぎちゃんにとっての裏切り者は私でもある。そうだよね。私はなぎちゃんが進めてるエデン条約に賛成の立場じゃないから。ホストじゃない私には何の力もない以上、邪魔も何もできないんだけど。ミカ。それと別の観点からは同時にこういうことも言えるよね。トリニティの裏切り者。それはなぎちゃんだっていうこともできる。そう思わない？これまで調和を保っていたトリニティをリバイアさんに変えようとしている存在。そういう見方があってもそんなにおかしくはない。トリニティに対する最大の裏切りか。いや、トリニティだけじゃない、規模と全体に対する裏切りかもしれない。まあでもこれも含めて全部全部私からの一方的なお話でしかないよ。だからもちろん最終的には先生が決めて、シラザースさんを守るのか、裏切り者を見つけるのか、なぎちゃんを信じるのか、それとも私を信じるのか。ミカはそれだけで大丈夫？ミカ自身は大丈夫なの？あの子のことについては私に責任があって、でも私にはまだお願いす、ただお願いすることしかできないから。
あれ、そうじゃなくて、もしかして今のって私のことを心配してくれてる？そうだよ、お前のことを心配してんだよ。本当に優しいね、先生は。なんだか感づいちゃいそう？感づいちゃう？私の心配は大丈夫。こう見えたし、結構強いんだから。本当かな？じゃあ今日はこのところかな。先生とまたこうしてお話ができて楽しかったよ。それにあんまり二人でずっといると、そうだね、変な噂が立っちゃいそうだもんね。まあ私はそれでも全然構わないんだけど。それはどういう噂を想定したんだ今。まあ二つの意味か。じゃあまたね先生。ミカってこういう子だったんだ。なるほどね。ミカを見送った後、みんなの元へ戻った。お、シスターフット。第2話シスターフット。あ、ひふみ、ごめん、ちょっと遅くなっちゃった。いえいえ。あ、ところで見てください。こちらちょうど先ほど受けた模試の結果です。あー、さっきの。あ、第2次。あずさ、紙一重の差だった。本当だ。そっか。あずさも小春もかなり点数上がってきてて、逆にひふみがちょっと、あれだね、やっぱりみんなの勉強見てるせいで、若干点数は下がってるって感じか。やっぱり一番の障害が花子か。そっか。かなり上がってる。はい、しかと見ました。小春ちゃん、前回は15点だったのに急に49点まで。伸びしろが一番です。すごいです。本当の実力は隠してたんだって。素晴らしいです。そして、花子ちゃんは、あら、ひふみちゃん、どうしてそんなに声量が下がってしまうのですか？最初の試験が2点、次の模試が4点、今回は8点。これは数列として考えたら、あと3回受ければきっと合格圏内に届くはずです。これあれかな？ちょ、俺へのメッセージも兼ねてたりする？ 3 回、いや、もっと私のところでこう、アタックをかけてほしいというか、探り入れてほしいみたいなとこだったりするのかな？いや、考えすぎか。でも花子のことだからな、何考えてるかわかんないんだよな。はい、この調子でしたら思ったより早く目標に届くかもしれません。必ずや任務を成功させて、あの可愛いやつを受け取ってみせる。それが私がここにいる理由であり、戦う目的だ。あずさ、まあそれでもいいかもしれない。あずさちゃん、私たちがここにいる理由は試験と勉強であって、目的は落第を免れることですよ。いつの間に変わって、そんなこともあったな。ついにそれもやっておこう。まあそれでもいいでしょう。モモフレンズファンとしては嬉しくはあるのですが。おや、誰でしょう。あら、どなたかいらっしゃったみたいですよ。そうですね、こんな合宿所にどんな用事で。失礼いたします。お、この声は侵入者か。準備、大丈夫、準備はできてる。違う。準備、あずさ、ブービートラップ。誰かの侵入を感知したら起動するようにしてある。やったな。そしてレッツを言い忘れた。これは一体、あっちにも、そんなに、誰、逃げても無駄だ。逃げる方向を予測して、その先をちゃんと仕掛けた。さすがだな。マリーか。マリー好き。ほんと好き。大丈夫ですか？怪我とか。今日も平和と安寧が、あなたと共にありますように。まず、ご自分の安寧を心配してください。ねえ、シスターフットの、マリーちゃんじゃないですか。花子さん。おお、小春、優しいな。いやー、マリー。かわいい。
びっくりしました。入った途端に何かが作動して。あずさちゃん、ダメですよ、謝って。ごめん、てっきり的中かと。ところでどうしてシスタフトの方がこんなところに。それはそのこちらに補修重要の方々がいらっしゃると聞きまして、ただ花子さんがここにいらっしゃるとは存じ上げておりませんでしたが、私も成績が良くないので。そうでしたか。はい、花子知り合いなの？少しだけご縁があってと言いますか、マリちゃんは私を訪ねてというわけではなさそうですね。補修授業部にどういったご用事で？はい、本日は補修授業部の白澤さんさんを訪ねてまいりました。伺ったところこちらにいらっしゃると聞きまして。あずさに？はい、実は先日あずささんが助けてくださった生徒の方から感謝をお伝えしたいとのことでして、諸事情ありましてこうして代わりに。感謝？クラスメートの方々からいじめを受けてしまっていた方がいらっしゃいまして、その日もどうやら突然建物の裏手に呼び出されてしまったのだと聞きました。そんなことが。いじめ？まあ聞かない話はありませんね。皆さん狡猾にそれに陰湿な形で行うせいであまり表には出てきにくいですが、ああ花子も知ってるんだ大体の事情は。おお、まあそうだよね、相談受けないとそういうのって分かりにくいよねやっぱり。ああ、そして呼び出されてしまった日、そこを偶然通り過ぎたあずささんが彼女を助けてくださったとのことで。そうなんだ、そういえばそんなこともあったな。ただ数に物を言わせて弱い対象を虐げる行為が目障りだっただけだ。なるほど。そしてその後あずささんに怒られた方が正義実現会と連絡を取られて、どこで情報を湾曲されたのかは分かりませんが、何やら正義実現会とあずささんの間でそれなりの規模の戦闘に発展しまったとか。なるほど。そしてあずささんが催涙弾の倉庫を占拠し、正義実現会たちを相手にトラップを駆使して3時間以上戦い続けたと。あの時の。何がどうあれ売られた喧嘩は買う。あの時は弾薬さえ切れてなければもっと長く戦えたし、あれ以上に道連れも増やせたのに。道連れ言うな。それでその方が報告も兼ねて私たちの元を訪ねてくださり、あずささんに感謝をしたいと。ただ学園では見つけられずに校庭にたどり着いたという次第です。別に感謝されるようなことじゃない、結局私も最終的に捕まったわけだし、後半は特に関係ないと思いますが、それにあの事態は気の毒だけど、いつまでも引き上げられてるだけじゃダメ。それがたとえ虚しいことであっても抵抗しつけることをやめるべきじゃない。あずさ、そうかもしれませんね。はい、あの方にはそう伝えておきます。あずささんは暴力を深層する氷の魔女だなんて噂がありましたが、やはり噂は噂ですね。へえ、氷の魔女。あずささんには意外と氷の魔女らしいところもありますよ。ほら、他の方からするとちょっとだけ表情も読みにくいですし。お、押しのけて話を。マリちゃんが元気そうでよかったです。私はですが。あら、玄関まで送りますね。さあ一緒に行きましょう。何か話があるんだ。いえいえ、じゃあまた。気をつけてね。何話してくるんだろう。シスターフトとも関係あったんだ花子は。そうだね。もう洗濯始めましょうか。皆さん、制服や下着や靴下など洗うものは全部このカゴに入れてくださいね。ママありがとう、よろしく。はい、下着もですか？ああ、なるほど、下着が目的だったのか。洗濯はまとめて一気にした方が水と洗剤の節約にはなる。花子の言ってることは間違ってない。まあそうなんだけどね。
ではお願いします。私がおかしいの？多分花子だからおかしくなってるだけで、多分普通なんじゃない？いやでもわからんな、それは。俺も？いや俺は遠慮しとくよ、さすがにね。何も問題がなければきっと明日の朝までには乾かすところまで終わるはずです。ありがとう。じゃあそろそろ寝る準備をしよう。今日もお疲れ様。ひふみ？お話が、後でお部屋に行ってもいいですか？その花子ちゃんのことで。あれだな、小春が相引きしてるとかって勘違いしなければいいけど。失礼します。腰を上げる、ドアを開ける、なんだこの選択肢は。そういうことか。花子、なんでお前水着なんだよ。待って、こんなに簡単に開けちゃうなんて不用心ですね。完全に不用心だった。どうして花子ここに。なんで水着。これについてお気になさらず。パジャマなので。パジャマ水着って言われて気にしないわけには。それより先生、ちょっと相談したいことがありまして。でもこれ選択肢別でも変わんないんだろうな。実は。何？シリアスな BGM。 これは真面目だ。やべ、ひふみだ。失礼します。先生いらっしゃいますか？さっき名前はてなはてなだったわ。何も違和感なかった。昨日より遅い時間になってしまってごめんなさい。実は。どうしよっかな。花子、でも花子、分かってくれると思うんだよな、多分。花子にも協力してもらった方がいいって多分これは。違う、待ってくれ。本当に失礼しました。ごめんなさい。私そんなこととは知らずに。全然知らなかったです。本当です。一体いつから。ひふみちゃん、今昨日より遅い時間って言いましたね。つまり昨晩来たということですね。そうなんですよね。もうなんでこんな変な誤解が生まれたかな。ごめんなさい。また後ではダメですよね。どうすればいいですか。今晩はやめた方がいいですか。知らなくてごめんなさい。間に入ってごめんなさい。空気壊してごめんなさい。お互いにもう変な誤解してる。待ってください、ひふみちゃん。詳しく教えてください。昨晩はお二人で何をしていたんですか。今晩は何をする予定だったのですか。ぜひ説明を。いっそ今から私の前で実際に再現を。めんどくせえ。二人ともお願いだから、一旦落ち着いて。落ち着いた。その後、なんとか落ち着いて話をして、お互いの誤解を解いた。すでに、花子はひふみに怒られて、ちゃんと着替えてきた。To be continued。深夜の密会か。第3話、深夜の密会。なるほど。先生と一緒にこれからについてのご相談を。花子ちゃんも先生に相談したいことがあって。ですがどうして水着来るんですか。パジャマ水着ってどういうことですか。心が落ち着くんですよね。ですので私は礼拝堂での授業にも水着で参加しましたよ。一度もっといろいろと柔らかく考えてみましょう。もしかしてマジで言ってるかもしれない、これ。花子、さっきの話の続きは今じゃない方がいい？別々にする？あつさちゃんの件ですよね。やっぱり話すか。花子ももう分かってる、これは。実はあつさちゃん、毎晩のようにどこかへ出かけては夜明けまで戻ってこないことが続いていて。そうだったんですか。最初は慣れない場所で眠れないのかと思っていたのですが、そうではないようです。
実はあずさちゃんが夜にちゃんと眠っているところをほとんど見たことがありません。確かに私もあずさちゃんはいつも先に起きてますし、私より早く寝てることもなかった。あずさちゃんが一体何をしているのか分かりません。ですがそろそろ多少無理やりでも寝かしてあげないといけないのではと。あー、そっちの心配もあるな。なんだかあずさちゃんどこかすごく不安そうで。花子、どんな事情なのかは分かりませんが、どうにかその不安を少しでも軽減してあげたくって。このままですといつかは倒れてしまいます。先生とひむちゃんもですよ、しっかり寝ないとダメです。確かに試験も大事ですが、ただ落第というだけです。体の健康と比べるようなものではないと思いませんか。あー、そっか、落第、そうだよね。花子は落第ということでしか知らないと、でもこれ花子からうまく誘導されてる感じもするな。それは普通だったらそうかもしれません。でもゆみちゃん、ただただ落第で済む話じゃないんです。あと2回、どちらかの試験も不合格だったら退学なんです。私たちはトリニティを去らないといけないんです。大学？ひみちゃん、それはどういう？そんなこと高速的に成り立ちません。大学はいろいろな手続きと理由が必要で、そんな簡単には。なるほどな。花子、やっぱ知らないよな。そこまではさすがに知らないか。先生？そのための補習授業部であり、そうか、俺という存在になるのか。補習授業部の裏の事情について知ってることを話す。なるほど、そうだったのですね。すべて不合格であれば全員退学。この仕組み自体そもそもおかしいですが、なるほど、シャーレの超法規的権限が。花子ちゃん、花子ちゃん、本当は成績いいんですよね。1年生の時に3年生の難しい試験まで全部満点でしたよね。花子、ごめんなさい、模試のために昔のテスト用紙を探す途中に見つけてしまって、なんかいろいろ嫌になっちゃったのかな。花子はあんな点数をわざとですよね。知らなかったんです。失敗したらまさか全員が退学だなんて。いや、まあそりゃそうだろう。いえ、知らなかったかといって許されるものではありませんね。先生にもひむちゃんにも、あずさちゃんと小春ちゃんにも申し訳ないことをしました。ごめんなさい先生。花子、ひむちゃんの言った通り、私のあの点数はわざとです。やっぱり花子ちゃん、どうしてそんなことを。言えない。私のすごく個人的な理由なので。ですがそれで皆さんが被害を受けてしまうのは望むところではありません。なので安心してください。最低限皆さんが退学にならないよう今後の試験は頑張りますので。花子、ありがとう。おい、イエス、先生にそこまで感謝していただくようなことでは。むしろ私が感謝す、謝罪すべきことです。裸はならなくていいかな。いや、それは逆にやめていただきますと。今後頑張ってくださると聞けただけで私は安心しました。ん？ありがとうございます。ところで、この事実を知っているのはひふみちゃんと先生だけですか？そうですね。私たち以外はまだ誰も。なるほど。となると、あずさちゃんの不安は試験に、あ、なるほど、気にするものではなさそうですね。何か私がまだ知らないことがあると。さすが花子だ、見えてるな。いえ、それ以上に今はこの補習授業部の存在そのものが気になりますね。ミカさんは無理でしょうし、まあこんなことを企むのは渚さんでしょうか。花子、
本当にお前には何が見えてるんだ。ですがどうしてエデン条約を目の前にしてこんな、いえむしろ目の前だからこそ。まずい、花子頭が良すぎるせいで答えが見始めてる。ああ、わかったんだ。おー、なるほど、この補習授業部はエデン条約を邪魔しようとしている疑惑ある容疑者たちの集いというところですか。え、渚さんらしいと言いますか、相変わらず狡猾な猫ちゃんですね。あー、花子の前からすれば渚も猫同然ってわけですか、もはや。ね、猫？どうせならまとめて処理しまった方が効率的といったロジックでしょうか。なんだか私たちまるで洗濯物みたいな扱いですね。いや、確か洗濯物よりひどい言葉だったな。ゴミ箱とかゴミとか言ってたけど、まあ言わないでおこうか、それは。先生も渚さんにしてやられた形でしょうか。成績の振るわない生徒たちを助けるという名目で善意を利用されてこの役割を担い、その実シャーレの超法規的権限が利用されている。ですが逆に言えば先生は純粋に私たちのために頑張ってくださっていたのですね。ああ、花子探偵みたいです。トリニティの裏切り者、渚様はそれを私に探してほしいとおっしゃっていました。なるほど、トリニティの裏切り者ですか。渚さんらしい表現ですね。ティーパーティーのホストである彼女の計画を邪魔したら該当するとも考えられるロジックですし、渚の敵全員が裏切り者扱いになっちゃうな。確かに、あずさちゃんは書類の時点で怪しかったので疑われるのも無理はありませんね。小春ちゃんはどうして、C といえば正義実現会の人質という観点なら無茶でありつつも納得はできますが、あー、さすがだ。あら、そう考えるとひふみちゃんどうして容疑者になってるんです。渚さんと親しかったはずでは。私もやっぱり容疑者なんですか。確かに親しくさせていただいていたような感じですが、どうして私なのでしょう。これは説明してあげるか、ちゃんと。説明しないんだ。とにかくあずさちゃんとは後でもう少しお話をしてみた方がいいかもしれません。その他についてもいくつか私の方でも確認してみます。花子。はい、もし何か分かりましたら教えてもらえると嬉しいです。わかりました。ということは私もこの深夜の密会に参加させていただけるということでよろしいですか。まあ、うん、そうだね。深夜の密会で3人寄り添って秘密の遊びだなんて、ドキドキが止まりません。ああ、いつもの花子だ。その言い方はちょっと。じゃあそろそろ遅いし、遅いし、そろそろ寝ようか。うん、また明日。そうですね、おやすみなさい。ああ、心強い味方はできた一方だけど、なんだこの不穏な背景。小春。あ、先生の部屋、こんな時間まで。あ、それでは先生、ありがとうございます。あれ、やべ、これは多分エッチな意味で勘違いするやつだ。ひふみ、先生の部屋で一体何を。あー、もうダメだ。あら、ははは。おはははは。3人バカ変態淫乱族。淫乱族ってなんだよ。そしてまた次の日を迎えることにな。あれ、小春、ただの日常の1ページでしたね。ああ、水着パーティー。